に予定しておりました、私たちのリサイタルが延期となってしまいましたが、8月2日に、浜離宮朝日ホールで、再び、延期開催させていただくことになりました。私たちその出演者ももちろんですけど、スタッフ一同、そしてお客様の皆様の、ね、こう体調管理と